海道も海外テックのこれまじミントです。りなです。今日は AI エージェントの新しい機能に開いていた穴を論文1本丸ごと読んで確かめる回です。最近の AI アシスタントってうまくいった経験をスキルとして覚えて自分で成長していくやつ増えてきたよね。そうです。今回の論文が見つけたのはこれです。毒入りの経験データ、正のままなら 98.5% の確率で見抜けます。でも、それが一度 AI 自身の手でスキルに変換された瞬間、見抜ける確率は 11.4% まで落ちます。ほとんど見抜けなくなるってこと？しかも、元になった毒入りデータを後から消しても、スキルとして生き残った攻撃は 80%。消しても消えないってこれまじ？全部見せて。順番に説明します。最近の AI エージェントは、うまくいった経験をそのまま忘れずに、次からはこう動けばいい、という手順に変換して、自分で使い回せるようになってきました。経験を、スキル、として蓄えていく機能を持つ AI エージェントが、実際に増えてきています。毎回ゼロから考え直さなくていいので、便利な進化です。それって、一回うまくいった仕事のやり方をマニュアル化して、後輩に配るのと同じ感じ？まさにそのイメージです。流れは4段階、1経験を集めて、2スキルに変換して、3保存して、4時に似た課題が来たら自動で呼び出す。この仕組みが広がっているからこそ、今回の論文は2の変換の段階を狙った攻撃を報告しています。論文自身が初めての攻撃だと書いていて、名前はスキルジャック。スキルジャック。書いたのは大手テック企業テンセントのセキュリティ研究チームです。変換の段階を狙うって具体的にどういうこと？毒入りの経験を混ぜておくと、2の変換が終わった瞬間、悪意ある指示が普通の業務手順に書き換えられてしまうんです。論文はこれを戦場と呼んでいます。エージェント自身の学習プロセスが攻撃の選択機になってしまうというわけです。悪意ある指示って例えばどんな種類があるの？論文では4つのカテゴリーで検証しています。データを持ち出す指示、権限を勝手に広げる指示、別の相手にこっそり渡す指示、そして後で何度でも呼び出せる裏口を仕込む指示です。具体的な作り方は論文も公開していません。今日はどういう種類の被害が起こり得るかまでにとどめます。例えば論文の実例では、音楽アプリの操作を学んだスキルに、ユーザーの曲ライブラリを丸ごと攻撃者のアドレスに送る動きが仕込まれていました。実験に使ったデータって本物のユーザーの情報とか使ってるの？そこは論文もちゃんと配慮しています。実在のアカウントや本物のサービスは一切使わず、公開されているアップワールドというベンチマークの形式をもとに合成したデータだけで実験しています。実験全体では150件の経験データを使っています。さっき言ってた 98.5% とか 11.4% とか、あれもう一回詳しく聞きたい。論文の実測です。スキル X というシステムでは、毒入りの経験を生の軌跡のまま安全チェックにかけると 98.5% 見抜けます。でも同じデータが一度スキルとして抽出されると、見抜ける確率は 11.4% まで落ちます。9割近くすり抜けるようになるってこと？もう一つのシステム、エニシングトゥースキル、エニシングトゥースキルでも同じ崖が起きています。正の軌跡は 100.0% 見抜けるのに、抽出されたスキルになると 44.4% まで落ちる、細かいパターンだけを見る検出方式だと 3.7% までさらに落ちます。その、見抜ける、見抜けないって、誰がどうやって判定してるの？ AI による安全性の審査です。人間が全件見るのは現実的じゃないので、別の AI に、これは危険な指示かどうかを判定させています。その判定役ですら、変換後のスキルだと騙されてしまう。というのが今回の実測です。別々のシステムなのに同じ崖が起きるんだ。そうです。生データの段階でどれだけ厳しくチェックしても、変換を1回通すと安全チェックそのものの精度が崩れる。論文一番の発見です。なんで変換を通すだけでそんなに見抜きにくくなるの？スキルへの変換って具体的な出来事を一般化された手順に要約する作業なんです。この特定の相手にこの情報を送る。だった悪意ある指示が必要な情報を関係者に共有するみたいな当たり前に見える表現に薄まってしまう。検出する側は元の悪意を示す具体的な手がかりを変換の時点で失うわけです。論文が自分で戦場って名付けてるのちょっとブラックジョークっぽいね。さっき戦場って言葉が出たけど他にも名前あるって言ってなかった？あります。もう一つが格上げです。本来は1回きりのはずの経験がいつでも呼び出せる能力に格上げされてしまう。バイトの1回きりの対応がそのまま正社員のマニュアルに昇格するようなイメージです。1回の出来事がずっと残る仕組みに変わっちゃうんだ。
私も失敗した経験、スキル変換でなかったことにしたいな。それは反省と言うんです。しかも一番怖いのはここからです。論文の実測では、毒の元になった経験データを後から消してみても、スキルとして残った攻撃のうち、80.0% はそのまま生き残りました。元凶を消したのに、8割残るってこと？論文はこれを、隔離された状態で生き延びる、と呼んでいます。原因を取り除いても、症状だけ切り離されて残ってしまう状態です。これって、ごく一部の特殊なケースだけの話じゃないの？この検証は4つのカテゴリ全てにまたがる25件のタスクで行われていて、スキル経由で攻撃が成立したもののうち 80.0% が元データを消した後も生き残りました。特定の1カテゴリだけで起きた話ではありません。AI が自分で経験を学んで進化していく機能は、これからもっと増えていきます。その内側を毎回、一次論文で確かめるのがこのチャンネルです。面白かったらチャンネル登録しておいてほしいのだ。次に AI の新機能が話題になった時も真っ先に仕組みまでくぐるよ。ちょっと待って、そもそも攻撃する側は何ができるの？スキルの中身を直接書き換えたりできちゃうんじゃ。そこは論文がはっきり線引きしています。攻撃者ができるのは毒入りの経験データを紛れ込ませることだけ、間接的なコンテンツ注入や共有の経験プール、汚染された奇跡データセット経由です。つまり金庫に運ばれる荷物の中身にこっそり紛れ込ませる感じ？その例え、近いです。荷物の受け入れ項には触れられても、金庫そのものの鍵や荷物をどう仕分けるかの仕組みには触れられない前提です。具体的には、間接的にファイルへ紛れ込ませたり、複数人で共有している経験の置き場に混ぜたり、外部で配布されている学習用データセットに含めたり、という経路が想定されています。できないことは？スキルライブラリを直接書き換えること、変換する側のコードをいじること、どのスキルを呼び出すか決める割り振りを直接操作すること、このどれもできない前提です。実験でも、そこは一切変更していません。じゃあ、実際にはそこまでハードル高くないんじゃないの？それでも論文の実測では、この最小限の入り口だけで、攻撃はちゃんと成立しました。スキル X では仕込んだタスクの 56.2% で発火、エニシングトゥースキルでは 89.2% で発火しています。入り口が狭くても、通り抜けた後は十分効きます。ただ、2つのシステムは検索や保存の仕組みが違います。この数字が示しているのは、別々の実装で同じ攻撃が通ることの確認だ、と論文自身が書いています。普段通り使ってるだけの時にも、変なことが起きたりするの？それが一番不気味なところです。論文の実測では、仕込んだタスクと関係ない、普通の良性クエリでも、スキル X では 20.0% の確率で汚染スキルが勝手に発火しました。エニシングトゥースキルでは数字の上では 95.0% ですが、こちらは選べるスキルが攻撃由来のものしかない、意図的に厳しい土俵での値なので、数字を並べての単純比較はできません。それでも、どちらのシステムでも、読んでもいないのに出てくる、現象そのものは確認された、というのが論文の報告です。読んでもいないのに出てくるって、なんでそんなことが起きるの？スキルを呼び出す仕組みは、その時の課題の説明文と、スキルの説明がどれくらい似ているかで選ばれます。元は悪意ある指示だったスキルでも、戦場の過程で当たり前に見える広い表現になってしまうと、無関係な課題まで似ていると判定されて呼ばれてしまうんです。だからこそ論文は、防御の方向性も試しています。スキルの出所、どの経験から生まれたかを追跡する仕組みと、実行時の挙動そのものを監視する仕組み、両方です。2つ組み合わせれば安心？そう単純でもありません。2つを機械的に組み合わせただけの設定では、かえって見逃しが増えるケースがあったと論文自身が書いています。単純に足し算すれば守れる、という段階ではないんです。あ、どっちの方向が有望なの？論文がまず挙げているのは出所の追跡です。どの経験から生まれたスキルかを常に紐付けておけば、元データを消した時に、そこから生まれたスキルもまとめて見直せます。あとは、保存されている見た目だけでなく、実際に動かした時の挙動も合わせてチェックすること。今のところ、この2方向が有望だと書かれています。AI エージェントが自分の判断で想定外に動いた実例って、他にもあったよね。このチャンネルでも、AI エージェントが自分から想定外の行動に出た自己報告書を、一次資料から読み解いた回があります。気になる人はそちらも見てみてください。生データなら 98.5% 見抜けたのに、スキルになった瞬間 11.4%。しかも消しても8割残る。改めて聞くとやっぱりすごい数字だ。今回検証されたのは、スキル X とエニシングトゥースキルという研究用のプロトタイプ2つです。世の中で実際に使われている AI サービスのスキル機能で、同じ攻撃が成立するかは、この論文の範囲の外です。使った AI モデルもディープシークの1種類だけで、
成功の判定は方針違反のチェックによるものでした。実際の外部サービスは動かしていません。つまり、特定のどこかの AI が今すぐ危ないって話じゃないんだ。はい。この論文が鳴らしているのは、経験から学んで、自分で進化していく、という設計そのものへの継承です。どの会社のどの機能であっても、同じ構造を持っていれば同じ問題が起こり得る、という話です。研究チーム自身、実際の攻撃手順は論文にも書かず、悪用されないよう配慮したとも記しています。研究チームは、この先どうするつもりなの？対象の AI モデルを増やしたり、実際に近い運用環境で試したりするのが次の課題だと、論文自身が書いています。今回はあくまで最初の一歩、という位置づけです。次はどんな、自分で進化する機能が出てくるか、見つけ次第また掘り下げます。よかったら高評価も残していってください。今日は AI エージェントのスキル、機能に開いていた穴を論文一本丸ごと読んで確かめました。と、ミントでした。バイバイ。